こんにちは、まーです。グラサマやっていきたいと思います。まず引き直しやっていきましょう。3月10日、まあ、実質9日までってことか。皆さん来ましたか？いいやつ。私はね、あんまり、なんか一個ちょっと悩んだの、何か忘れたけどあったけど、ちょっとスルーしちゃったね。何狙いとかありますか？今ね、ちょっと朝ね、動画撮ってるので、なんか朝はやっぱガサガサだね、声が。いつもガサガサだけど。で、引き直しさ、装備の方はさ、モッドゲージとかないじゃん。あったらちょっと嬉しいよね。ちょっと嬉しいな。ユニットだけじゃなくて、装備も来たらめっちゃ嬉しい。まあでも、装備でそれしちゃったらあれなのかな。でもね、結構装備も種類あるから、ありだけどね。で、今日なんですけど、まあ、バレンタインだったということで、まあ、これが来たんですよ。まあ、来たんだけど、まあ、正直、って、悩んでます、私。非公か否か。あ、でもさ、この金髪姉ちゃんとか、いるのか。なるほど。金髪姉ちゃん。ワンチャン、ハズキね、ジュノー持ってるし、いや、このシス持ってない。いや、シャルロット持ってない。バレリーもいなかった気がするな。プリシュラもいないし、なんかこの二人、入ってんの悪意感じるよね、もはや。で、確かさ、あ、そうそう、宝具もあるんだよね。で、確か、このバレンタインってちょっと闇で、そうそう、このね、交換がないんだよね。この、英雄石か。これが、ないんですよね。そう。なので、ちょっと闇な部分もあるんですが、いや、どうしよう、引いちゃうか。結局引くのかよって。いや、ぶっちゃけ悩んでた。でもごめん。メンツまじまじと見たら変わっちゃった。ただこれ確率って書いてたっけ？闇だった？ああ、そうだ。闇だ、闇だ。全部同じだもんね。そうでしたか。本当のワンチャンだね、ある意味ね。まあ一応星5確定なんでね、ちょっと引いていきたいと思います。行きましょう。皆さん引きました？え、てかマジでさ、ローディング無駄に長いの何なの？マジ？久々のロイ虹タッチ。マジですか？え？これは未生児。はぁ、久しぶりに見た。嬉しい。コングラチュレーション。え、しかも3個もある。え？え？私を呼ぶ声。え？ずっと聞こえてた。あなたは私に何を求めるの？え？今1個目虹だった？黄色から出たかと思った。え？ごめん、なんかちょっと目おかしくなったのかな。マジですか？いきなり？え、これで終わり？あ、でも5確定まだあるしね。え？ガナルディアへようこそ。ね、ちょっと待って。素敵な日々になりますように。え、私ジュノ持ってるよ。あ、そっか、あれかな、私ジュノ引き直しで取ったからか。うわ、びっくりした。そうだよね、そっかそっかそっか。あの、この状態でもらってるからか。いや、びっくり、未所持なのと思った。え、待って、これは完全のお乳だよ。これ完全お乳ですね。ありがとうございます。やった。え、これめっめっちゃ引き良きでは？待って、これは勝ちでしょ。マジか、ありがとうございます。まあちょっとね、この超覚醒、シスあたりは狙えなかったけど。よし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 。やったぜ、ありがとうございます。いや、びっくり。ここでまさかの。はい、ということでまさかのですね、バレンタインいただきました。いや、ワンチャンあるもんですね。いや、ロイ虹タッチからのコングラチュレーション、めっちゃ久々に見ました。いや、いいですね。ありがとうございます。ということで、ぜひね、皆さんの、ガチャ結果もね、よければコメントで教えていただきたいですし、最初のね、今装備の、新装備の引き直しもやってますので、
狙いとかもうこれに決めましたとかあればぜひぜひコメントください。はい、ということでよければチャンネル登録と高評価、 Twitter のフォローよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。